今日は静岡大学浜松キャンパスのオープンキャンパスにやってきました。それから就職率ですけど、全国の理系で16位って書いてますが、非常にこう高い就職率になっておりまして、特にですね、静岡県の場合は特徴的なのが一つございまして、何かっていうと、静岡県内にですね、理系工学部としてあるのは静岡大学工学部と、もう一つはですね、静岡の方に静岡理工科大学というのがございます。でその2つぐらいしか多分工学部を持っている大学があまりないんですね。文系の大学はあるんですけど、そういう意味ではですね、静岡県の方にとってみると、工学部を卒業してきたって静岡大学とその理工科大しかないですよ。そうやっぱり静岡大学工学部、非常にこう引っ張りだこの状態になってまして、それでこの学科専攻両方ともですね、電子物理デバイスコースっていう、どちらかというと物理寄りのコースと、材料エネルギー化学コース、材料エネルギー化学コース、どちらかというと化学寄りの2つのコースからなっております。それでですね、この今年の4月に、実際工学部改組されたんですが、その改組のですね、目的というのは大きく言いますと、工学部と電子工学研究所の教育研究分野ですね、の強みを明確にして、まあ、社会、世の中、受験生や産業界などの魅力のある学科専攻に再編しようというのが目的でした。それでですね、我が国の将来に担える人材の育成と、それを支える教育システムを作るというのが目的で改組がありまして、この会社の目玉としてできたのが我々電子物理科学科でございます。さっき午前中も話したんですけど、我々の作った材料でも今年からある電機メーカーと共同でやってて、実際の電池にも入ることになった材料としてですね、自分の作ったものが現実の世界で使われたら面白いよ、ね。でそういうように、この電子物質科学科の先生方、私も含め坂本先生もそうですけど、研究室はどっちかっていうと、非常に現実的に近いような、現場に近い、基礎研究をやっているというのが電子物質科学科、その中でも大きく物理と科学に分かれる、私、我々坂本先生と私はその中の科化学に属しているという。あとさっきちょっと言わせてたと思うんだけど、その液晶のね、マイナス20度から80度っていうふうに温度を広げてるのを使って、でもここにある液晶は本当に狭い温度しか使えない。どうやって広げることができたかっていうと、なんかわかります、その工夫って。実はすごく単純なことで、いろんな液晶を混ぜるんです。混ぜるだけで温度がすごくいろんな温度で使えるようになるんだけど、でもその混ぜ方っていうのがね、こうやって混ぜればこんな温度で使えますっていう、そういう法則がないんです。でどのくらい混ぜたらいいかって経験と勘に頼っていることなんですね。今だから液晶ってこの最先端の技術のように思えるかもしれないけども、いまだにそういう勘に頼ったような職人的な部分をまだ残されている、そういう世界なのね。はい、今そのさっき見てもらった液晶が液体みたいなもので、それが液晶ディスプレイに入っているってことなんですけど、この実際のパソコンの画面とかをちょっと触ってみると波打ったりするところが分かると思うんですけど、こういうのにも液晶が入ってて、でさっきの偏光板、これ大きいものけど、これを使ってみると、こう暗くなるところと明るくなるところっていうのがあるのが分かると思うんですけど、暗くなるところっていうのがこの光が遮断されているところで、こっちの方向に、この光が振動して出ているっていうのがこれで分かるなと思います。で私たちの研究室は物理的な方法、基礎法と科学的な方法、液晶によって、こういうシリコンウェアの上なんかに薄い膜とか、小さな粒子、ナノ粒子、性能のいいナノ粒子を作っているんですね。で和宮先生が学科長は、ここにある、ここちょっと見てもらうと分かりますけど、パルスレーザー体積装置っていうのがあるんですね。これ PLD 法っていうんですけど、レーザーを使ってこう膜を作る。でレーザーはそこの、ここにあります。オレンジの。これ実はレーザーです。エキシマレーザー。そのこっち側にスパッタリングの装置があります。こういう物理的な手法を使って、時間があればゆっくり見てもらえるんですけど、ちょっと時間がないので写真だけでもこう見てもらって、 E-膜を使う。 E-膜って何か、いい物性を出す。でどういうふうにしたらいい物性が出るのかということを我々研究しています。これは液晶法でも